東京大田区の川で魚のボラ1000匹が死んでいるのが見つかりました。昨日午前、大田区内を流れる飲み川でおよそ 2.5 キロにわたりボラおよそ1000匹が死んで水面に浮かんでいました。区では網を使ってボラの回収を行っています。原因について東京都ではおとといの大雨で増水して川底などの泥が水中に巻き上がりボラが酸欠状態になって大量死につながった可能性があるとみています。